緩衝材で作るエコなミニ袋です。このタイプの緩衝材は空気を封入したところをハサミで切ると袋状になります。一人で切りにくいときは誰かに端を持っていてもらうといいでしょう。袋の縁が切れたらミシン目のところでバラバラにしていきます。ピリピリと破るのは結構面白いので子供に任せると楽しみながらやってくれると思います。これでミニ袋の完成です。使い捨てマスクの保存袋に使ってみました。もともと捨ててしまうものなので惜しげなく使うことができます。他にも小さなものをちょっと入れておいたり、湿ったものを捨てる時などに使えます。手に入ることがあれば工夫して使ってみてください。